大福君です。今日はね、ちょっとねまた今からね嫌な作業をやるんですけどねだからね、動画撮りながらやればね、ちょっとは楽しくなれへんかなと思ってねちょっとやるんですけどね。今日使う道具これなんですけど、スコップと助練ですね、歯口とか読んだりしてるんですけど、これちょっとね持って、ちょっと現場行きますか。これねすごいね、これすごい急斜面なんですけどね、ちょっと車行けないんでちょっと歩いて行きますね。よいしょ。でね、こういう斜面歩くときね、スパイク付きのね長靴だとすごく安心ですね。ほんま危ないですよ、ここね落ちたら大怪我でしょうね。もうちょっと落ちないようにちょっと慎重に行かないといけないですね。よいしょ、よいしょ。ここをですね、動物よけの、柵ですね、このワイヤーメッシュの柵と窓電気柵とこれねやってるんですけども、だからこっち側ね、この画面左側が畑、右側が畑の外ってことになりますね。でですよ、これちょっと行ってみますね、ここ。まあ今電気柵スイッチ切ってるんでちょっと危なくないんですけども、でね、ここちょっとね何日か前に草を刈って、先ね刈った草を避けてね、綺麗にしたんですけどもそうしたらね、これ見てください、これこんなことになっててですね、これ分かりますか。これね、支柱がですね、もうこう宙に浮いてるんですね、これ。ここがね、どんどんこう雨とかでね、土が流されたんでしょうね。もうここなんか分かりやすいですね、これ。これね、もう完全にこれないでしょ、もう土が。ここも。この下がですね、ちょうどこうずっと来てね、ここで断続いてるんですけどね、この辺りの土がね滑ったんでしょうね、この糊面がですね、この辺りからねずっとこう丸々ね支柱がむき出しになってね、なんとかこの筋交いね、ちょっと売ってるんでこれで、持ってますけども、下がね、園内道って言って畑の中の道なんですけども、土砂崩れの危険もあるんですけども、このフェンス自体がですね下に落ちたらね大変なことになるんで、フェンスをですね移動したいとね思います。で移動するにあたってね、こっち側がね、これもまたね上の山の土が崩れてですねここに溜まってね、その上にさらにもう草なんか生えて、もともとこんな地面でしたよみたいな形してますけども、崩れてね、この崩れた土がここに溜まってるんですね。なんで、柵をねこういう風に移動するにしても、まずこっちを整地しないことにはね、ちょっとできないんで、まずここのね、整地から今日はねやっていきたいと思いますね。はいはい、やっと完成しましたよ。ワイヤーメッシュをね、こう向いてたのをこう向けて、こういう支柱とか、打ち直してですね、電線もね、こっち全部移しましたね。はい、こうねやったらよくはなるんですけどもここへ来るまで大変でね。今ね、ここが水平面でね、これ斜面になってるんですけども、削り取ってね、これだけ。で、もう、
こっち側にね、バサバサ、ちょっと落としましたね。まあまあ、無事できてよかったですね。実はね、それで、さっきテストでね、電気仮に流してみたんですけどね、全く流れなくてですね。で、おかしいな、おかしいなってずっとね、歩き回ってたらね、さっきね、どれだったんかな。あ、これ電線なんですけどね、この部品ね、緑の部品が外資と言ってね、これにちゃんと電線がね、くっついてないと、ダメなんですけども、これから外れてですね、この電線がですね、直接この支柱にね、ピタッとこうついてたんでね、そこで、放電していてね、で電気うまく通らないっていう状態になってましたね。それ気づくのね、ものすごく時間かかったんですけども、まあそれも発見してね、ちゃんと電気も通るようになったんで、まあ一旦これで、まあひとまずは安心かなと思いますね。谷川から山側に柵を移設するっていうのをね、実はこれ何年か前にもやってたんですね。その時も同じでね、こっち側の、まあ乗り面ですね、これがどんどん、まあ雨とか風でね、侵食されて減ってってね、今回みたいな状態でね、今回ほどひどくなかったんですけども、まあそうなる前に、移動したんですけども、今回も見たようにね、結局また案内になるんでね、これも今はこれね、いいですけども、まあ何年か後にはね、この辺りの土もね、雨とかで減っていってね、どうせなんかまた同じ羽目になるじゃないかと思うんですね。なんでね、結局ね、これ今やりましたけど、これ暫定策にしかならないですね。まあ本当はね、だからこういうのり面をね、このまま置いとくんではなくて、何か、コンクリートを吹きつけるとかね、まあ他、まあ草を生やすとか、何かしら、こののり面を保護しないことにはね、まあ、長い間は持たないですね。どっかでまたこれ、柵をね、移動するとかね、いう羽目になると思うんで、まあ何か、ちょっとね、考えないといけない課題の一つではありますね。まあ、こっちもね、結構崩れてるんですよね。まあ一気に崩れたりしてないんですけども、まあ、ちょっとずつね、こう雨で、現れてね、これずーっと上ありますからね。まあこれもね、何か対策しないと、ダメでしょうね。まあちょっとね、いい案また、思いついたらね、やっていきたいんですけども、まあちょっとね、考えておきたいと思います。はい、それじゃあ今日も見ていただいてありがとうございました。みかん食べてね、みんな元気に、楽しくやっていきましょう。はい、それじゃあさようなら。よいしょ。いやー、もう鹿さん来ないでね。